多摩川は、神奈川県厚木市を流れる相模川水系の河川。神奈川県厚木市の伊勢原市との境界付近に、源を発し東へ流れる。厚木市の南部を流れ、途中で温祖川を合わせ、厚木市戸田付近で相模川に合流する。上流域では、比較的汚染が進んでおらず、うぐや山辺稀にあゆの稚魚も見られる。他の多摩川にも見られるように、 玉の材料の石が採取できたからであると言われている。源流近くの日向薬師近辺ではそれらしき石が見つけられる場合がある。流域の厚木市小野近辺が玉川地区と呼ばれており、周囲には厚木市立玉川小学校、厚木市立玉川中学校などが存在する。玉川の一部を整備し、アヒルを放し飼いにしたアヒルの里なども展開され、市民の憩いの場になっている。 元来、河水川の支流として南へ流れ、神奈川県平塚市に至っていたが、たびたび氾濫を起こし河川域に水害をもたらしていたため、河川改修によって現在の流路に変わり、相模川水系の支流の一つとなった。平塚市北部で、伊勢原源流の歌川、渋田川、旧玉川の合流地点を見ることができる。元の玉川の名残は旧。 玉川として一部用水路に使用されているが、王子の面影を見ることはできない。小野橋付近で撮影。奥方の上流側から手前方の下流側へ流れる。ありがとうございます。